どうもアイリスです。ちょっと今日珍しく私が司会をやらせていただきます。マジ？マジでございます。はい、まあね、今日の企画はというとですね、3月20日に発売されるアイリスカップリングベストを皆様ゲットしましたか？ありがとうございます。そうなの、それにかけてですね、はい、カップリングに特化した企画を開催します。イエーイ。はい、皆さんね、もうもちろん聞いてくださってると思いますが、文化放送からお届けしているアイリスのラジオ番組アイリステーション、聞いてくださってますか？それでね、ちょっと定期開催されている推しカップリング調査みたいなのをね、いうのが企画でやったんだよね。そうです、私のね、セリコの企画か。そうやな、そうそうやってたんですよ、うん、それの推しカップで毎度1位を獲得している山セリの愛を確かめようという企画でございます。まあ、毎度ね、1位を獲得されてる、おめでとうございます。そうですね、ということで、これからね、若知恵が出題する連想ゲームのお互いの答えを予想していただきます。連想ゲームで、分かった。はい、連想ゲームしていただきます。それで見事連想ゲームの答えが一致したら10点差し上げます。はい、はい、予想するの？いや、お互い同じ答えを書くってこと。なるほどね、一致するか、答えが一致するかゲームです。わかりました。なるほど、ね、一致したら10点、まあ、予想したりしつつ、うん、こう書いてくるだろうなみたいな。そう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 、結構記憶力とかもまあ試されるかもしれないんですけど、確かに、まあね、本当の本当にね、うん、素晴らしいカップリングだったらわかるでしょうよっていう。知らないもん、勝手にみんなが決めたんだ。そうだよ、しかもさ、ここのカップリングって噛み合わないからみんな好きなんじゃないの？アイリスのファンはそういう人多いから、おのおの持論があるよ、みんな。あれじゃない、噛み合ってない風なのにめちゃめちゃ実は噛み合ってるっていうのがみんな好き。まあ、セリコがね、そう、うん、セリコがめっちゃ山さんのこと詳しくて、そうね、そういうとこだよね、うんうんうん、全然そんなことないです、ねうん、絶対いろいろこつまって、まあ、それも今日確かめれるかもしれませんからね、はい、じゃあ第1問いきます。うさっ、サキ様のアイリスカップリングベストの一番のお気に入りの曲は何でしょう？え、待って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 、私もわかんない。ちょっと待って、ちょっと待って、どうしようかな。あ、書いたよね、これ多分なんか。おのおのさ、書いたじゃん。でもこれさ、おのおのメールかなんかで返信してるから知らないんだよ。だから予想するしかない。これさ、ファンクラブイベントでもミュータンのさ、やったけど当てられなかったんだよな。ミュータンはアメ恋だった。好きなのカップリングショーアルバム曲はないから。いやでもサキ様が好きって結構絞られるくない？いやそう、多分あれじゃねみたいな。うちも考えよう。なんか3分の1くらいだと思う、多分。え、わかんない。何を何見したの？そういうこともあるってこと？え、ちょっと待って、まあ書いてみるわ。いや、なんかわかんない。シンプルなら OK？ うん、じゃあお互い一斉にお願いいたします。はい、せーの、ポチ。うちはね、ガーネットだと思ったんだよな。私もね、ガーネットだけど、これ宣伝を兼ねるんだったら5スターって書いてる可能性があるなって。じゃあばらけましたね。私正解これ書いてないから分かんないな、うん、これ正解じゃないってこと？あ、じゃあつまりそっか、あ、合わなかったから。あ、ダメってことなんですか？じゃあ本当は何か分かんない。正解知らないな、私もなんて書いてあるっけ。一致しないっていうのが不正解。あ、じゃあ、うん、不正解ですね。うん、何書いたか気になるじゃん、もはや。最初でも山さんは、うん、センスオブワンダーを、あ、そうそう、あ、そうだそうだ、センスオブワンダーって言ってたんですよ。そうだ、じゃあセンスオブワンダーだったんだ。あの、こうやって書いたけど、これセンスオブワンダーのつもりで書いとったわ。どういうことやね、うん、どういうこと。頭なんか2個作詞してるからさ、ちょっと混ざっちゃったんだと、うんうん、あ、なるほどね、やってましたけどね。はい、ごめんなさいね。じゃあ1問目は不正解でございました。もう満点逃したわ。なるほどね、まあ、ちょっとこの類でいきます、うん、第2問、うん、はいはい、セリコのアイリスカップリングベストの一番のお気に入り曲は何でしょう？うわ、なんて一番これはあれだと思うんだけどな。でもアルバム曲じゃないから。そうだよ。あ、そっか。カップリング。ゆるゆるじゃないのか。そう、だからゆるゆる入ってないんだよね、うん、カップリング。ゆるゆるじゃないんだ。私この質問来るんじゃねえかなって予想してたわ。え、私は何答えたか覚えてるから、それを書くね。じゃあそれ正解する、さき様がね、いかにセリコのことを知ってるかどうか。どんだけカップリングあると思ってるんだよ。ヒントは、まあ、そう、 うちもアルバム曲と混ざってるし、しかもそうなの。でも絶対わかる、ハッピー系の曲なのは間違いないんだけど。そうだよ、セリコはハッピーだから、基本ハッピーソング大好きだから。いや待って、ハッピーソングめっちゃあるやん。ハッピーキューティー。分かったかも。ハッピーキューティー、あっちあれだと思う。え、待って待って、曲ありすぎてマジでハッピー系の曲わからん。うちこれさ、開く前にうちも予想していい？一番ハッピー、
ちょっと待って、迷ってきた。じゃあ最初にゆうきちゃん、さきさまで最後私たちがいい。そうだね。はい、はい、違うわ。ちょっと、迷う。私は結構好きなんだよね、これ。あ、ごめん、もうわかんない。あと私は自分が美味しい曲が好きだよ、いつも。書いた書いた、わかんないから。ちょっとうちから予想してもいいですか、はい、うん、キラキラグッデイ。キラキラグッデイ。スペシャルキッフ。あ、特別な接吻。あ、あなたたちよく言うね。いきます、はい、スペシャルキッフ。あー、イエーイ。はい、あ、スペキスいいよね。はい、スペキスかなり好きです、ね、どこが美味しかったっけ。え、好きなの。え、好きっていうか、歌ってて楽しい。可愛 い, いじゃあ、ね、スペキス本当、天性のアイドルなんだね。何急に。いや、なんかスペキスさ、恥ずかしくてやるとき、なんかもう、あ、本当、うん、ってなっちゃうから。あ、あ、歌詞可愛いよな。すごいわ。え、どこが好きなんですか、す一番。私結構その2番のキスも生意気だぞとか、うん、やってふざけちゃうのが好き。なるほどね。続いて第3問、はい、さき様が先日開催したソロライブのタイトルは何でしょう。あ、これはわかるわ。知識も、まあまあ、絶対セリコわかるわ、ね、これは。え、まあ、待って、ちょっとでも引っ掛けじゃない。え、いやいやいや、引っ掛けない。本当、知識問題です。え、確かに。ちょっと待って、どっち。そうでしょ。あ、どっちって。2個知ってるんだ、じゃあ両方見てますね。もう見てますね。この方はすごい、やっぱ見てるんですね。嬉しいですね。はい、ちょっと知らないです、うん、よく知りません。え、絶対答えれないメンバー、答えれないじゃないですか。うん、うち答えれるかな。ひみちゃんとか答えられないと思うよ。あ、うん、ね、ひみちゃん見てる。じゃあ若ちゃん答えてみて。はい、わかりました、はい、私の予想、世界の山さん。うん、じゃあさきさま、せー、あ、いきますよ、せーの、世界の山さん。世界の山さん、さきさま、どっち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 。え、こういうタイトルじゃなかったの。世界の山さん、さきさま、エワールド。どっち？2つあるから2つ。まあでも両方知ってるんですよ、つまり。アルバムタイトルも。どっちがアルバム？ね、イベントが世界の山さんで、さきさまワールドが一応円盤なんだけど、両方合ってますね。両方合ってます。びっくりしちゃいました。なんか、すごい、私何も言ってないのにメンバーに。じゃあ正解で。イエーイ、すごい、何も言ってない。しかし絞ればよかったですね。全部知ってんの、ね、全部知らない。一語一句合ってたよ。びっくりしちゃった。素晴らしい。動きまで合ってました。うん、びっくりした。え、これでしょ。すごい、ちゃんと見てる。すごい、これポーズなの、うん、あれでしょ。第4問、タラム。セリコが去年リリースしたシングルのタイトルは何でしょう。わかるよ、これ。わかるよ。でもさ、呼び方むずくない。あ、そうですね。あ、読み方は合ってたらめちゃめちゃかっこいいですね。さすがにこれは間違えられない、私は。はい、じゃあ同時に、うん、どうぞ、はい、せーの、ぷん。おお、ジャンゴパイオ。ジャンゴパイオでしょ。ジャングルファイヤーじゃないから。そうなんだよね、ジャンゴパイオ。これフィーチャリングモツさんが入ってないけど、どうしますか。フィーチャリング、どう。そうだね、モツさんは大事ですからね。ただモツさんはもうこっちが正式だって言ってるわけよ。そうだよ。そ う, そう、ジャンゴパイオで広めようとしてるから、うん、5点じゃない。5点。あ、5点じゃ、0.5点。ちゃんとその後も書いてるから。ジャンゴパイオラメラメンって。あげあげあげ。ちゃんと合ってる。ギラギラな。本当に？なんだ、ラメラメ。本当にギラギラ？ギラギラだよ。あ、そうなの？ラメラメ。あの曲好き。何その後？あげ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 みたいな、そんな感じ。ジャンゴパイオあげあげじゃなかったっけ？違ったっけ？この曲はエベックスっぽくてよくない？そうだね、うん、非常にあの、ね、うん、あのトランスな感じがね。そうなんです。第5問、さき様が昨晩食べたご飯は何でしょう。イエーイ。さっき言ってたの。言ってた、うん、言ってた。入りしてすぐに。入りしてね。まさかまさかだったね。全部食べれるの、もう。え、あの2回に分けて食べた。まあこれはわかるでしょう、はい、どうぞ。はい、じゃーん、二郎系ラーメン。はい、正解です。イエーイ。これはサービス問題。言ってた、二郎系ラーメン。絶対次じゃないと思うけど。やってるから。次じゃない。え、違うの。いや、正解です。え、次じゃないの。次じゃないの。あ、そうなんだ。次だと思ってた、うち。でもさ、二って書いたら二郎系とも読めるけどさ、これは必ず二郎としか読めないからさ、合ってるんじゃない。続いて第6問、セリコが自分の顔のパーツで好きなところはどこでしょうか。どこ。パン、まあ、わかった。え、ね、あー、でも、まあ、多分全部好きだから、全部好きだからな。でも、きっとここの、これを頑張ってるんだろうなってとこ書くわ。あの、
頑張ってるとこ。待って、完璧です。ごめんなさい。これはね、はい、どうでしょうかね、はい、じゃあ一斉に出していただけますか。あ、はい、じゃあさき様から、うん、じゃあさき様からお願いします。せーの、小顔のところ。それもすごく頑張ってる。それは確かに、まあ、それは天性のね、うん、一番頑張ってるのなのにプラス頑張ってるでしょ、うんうん、プラス頑張ってる、うん、ごめんなさい。目、あ、目目ですか。目目たん、そこ目目たんですか。目目たん、まあでもね、そっかクリッとして目なんだ。でもほくろも迷った、また小顔は確かに一番こだわってでしょ、うん、見てよこのイラスト。いやこんな感じじゃないですよ、リサワさん。わかるよ、この感じ。いや、もう行きまくってる、顔ちっちゃすぎて肩幅みたいな。ガンダムみたいな、ね、羨ましい、私肩幅狭いから、うんうん、いいじゃん、うん、すごくいいことだよ。はい、なるほど。次、7問。さき様がオタクに言われて一番嬉しい言葉は何でしょうか。あ、これ自分わかるわ。あ、なんかこれさき様みたいなのでやれなかった、ね、これだと思うんだけど、どう、わかんないな。あ、違うと思うよ、わかん、あれ違うと思う、わかんない。さき様が何が違うの。なんかそんな浅いことじゃないよ。え、長文長文、うん、短いけど。そうですね、気になりますね。面白いね。あー、まだまだ山北王には遠いですね。そうですか、はい、じゃあ正解は何なんでしょうか。なんか好き。難しいって。いや、思うの、好きっていう感情にさ、よく顔が好きとか、うん、声が好きとかいろいろあるけど、なんか押す理由ってそれだけじゃないですか。なんか好きなんだよなって、うん、それが嬉しいんだ。全然嬉しくないよ。本当。だってこれ言い方だよ、なんか好きだろ、嬉しいじゃん、うん、なんか好きなんだよね。でもそれってある意味本能がさ、なんか好きなんだよねみたいな。理由わかんないけど、なんか消去法に聞こえない。え、そう、他のメンバー全員超無理に。あ、なんか、まあ好き。あ、でもやっぱそこが感性の違いですか。そうかも、本当にね、感性が違うの。そう、真逆、真逆だよ、本当に性格が真逆、うん、真逆だよね。そこがおもろいんだよね。私は嬉しいですよ、なんか好き。そうなんだ。じゃあ芹沢さん、なんて言われるのが嬉しいんですか。え、世界で一番好き。あー、あー、もう本当にだから真逆だよね。ね、うん、MBTI 診断やりたいわ。じゃあやっとこうと思います。 MBTI、うん、やっといいよ、はいはい。続いて第8問、てれん。セリコの飼っている猫の名前を2匹分お答えください。うわ、私は分かります。インスタ見てると、あ、いや、あとでもこれ結構引っ掛けじゃない。あ、確かに私が呼んでる呼び方とちょっと違う、ね、違うから。ファンの人だったらもう誰でも答えない。何なら余裕でしょう。あ、でも確かに他推しのファンの人は分かんないかも、ね、意外と引っ掛かりそうじゃない。え、待って、2匹目ちゃん全然わかんない。待って、2匹目ちゃんね。なんかさ、うちもこれ当てたい、動物全部一緒に見えるタイプだからわかんない。白くてふわふわしてるのわかる。ダマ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 、ハッピーハッピーハッピー、ハッピーハッピーハッピー。はい、じゃあ、わかんない。顔見ればわかると思うんだけど。さき様、じゃあ答えお願いします。ムーちゃんだからムーンクと、なんかブイって感じだからブイちゃん。すいません、これさき様やん、もうムーさまやん。ムーちゃんでは、でも絶対ムーちゃんは合ってんの。もう一匹のあの子はプイプイって感じじゃん。そんな日常生活にヤマさんを入れてこないでしょ。私は自分の猫にプイって出てる。そうだよね、わかんない、好きすぎるだろ。違います、正解はムクとルルでございます、はい、惜しいじゃん。ムンク、惜しかったね。惜しいじゃん。惜しいなって思った、うん、もう違う。そう、いや、うち逆にムーちゃんって書くかなと思ったんだよね、うん、ルルちゃんなんだ。ルルちゃんだよ、ルータンルータン言ってるじゃないですか。なんでルルンとムムクなの。ルルはなんか超昔からね、うん、この名前をつけたいと決めていたんですよ。あ、そうなんだ。でもなんかちょっとムクが先に来ちゃったから、うん、なんか2個目につけた、うん、ムクはなんでムクなんですか。え、色が真っ白でムクな色だから。あ、ムクな色だね。なるほどね、純真ムクの、ね、そうそうそう、ね、あ、そういうことね。ムクちゃん、へー、ちょっと覚えました。そうですね、ムクとルルね。オッケー。さき様ってペット飼ってたっけ。ペットね、基本あんま、あの、ウパオ。あ、ウパオだな、懐かしい。懐かしい、ウパルパの、ウパオ飼ってました。いや、好きやったわ、あの子。
次第9問でございます、はい、あ、もうそのネタ、はい、サキ様がアイリス内で気に入ってる推しカップリングの組み合わせと呼び名をお答えください。こんなん楽勝じゃん、まあ、簡単です、ね、サービス問題じゃん、うん、これはサービスです。確かに気に入ってるかって言われるとそうでもないんだけどね。そうなの、すごいよく言うじゃん、嫌がりそうだからさ、なんか喜ぶ、あ、そういうとこあるよ、ね、なんか悪いことし、なんかさ、そういうことがあるよね。そうなの、ちょっと悪魔からからごめんね、そういうとこある本当、うん、嫌がることしたいなっちゃうんだよね、ごめんなさいね、はい、いいでしょう、まあまあこれ同時に、はい、お願いします、はい、ひみゆちゃん、ひみゆちゃんって言ってもいい、はい、ひみゆちゃん、そうですか、ひみゆちゃん、まあ、いじりたくなるんですよね、いじりたくなるの、だって全然接点なさそうじゃん、あとひみゆちゃんのいじり方それ以外ないよね、そうなの、わかる、ひみゆちゃんっていう、うんうん、でも2位だからね、ひみゆちゃん、3位か、はい、あれ2位が何、2位がみゆか、みゆ、みゆか、たぶんか、うん、ちょっと覚えてない、なるほどね、はい、次ラストでございます、うん、いや、ひみゆちゃんでやってほしいな、この企画、はい、司会がゆうきちゃんであればまあどうにかなる、どうにかなる、うん、あ、セリコでしょ、司会は、そこやだよ、やだよ、絶対司会やろ、やめて、やだ、そらみじゃん、空気が、うんうん、空気が、うん、そらみね、いや、ビジネスパートナーから、そらみの時はちゃんとね、そらみスマイルとして絆あるんだけど、うんうん、はい、じゃあその中の人になった時は、うん、ビジネスパートナー、みんなツンデレが出ちゃう、うん、はい、いや、違う、同い年だから、そこみんな、そう、同い年なんだよ、ね、同い年だからさ、94年組なんですよ、なんかいろいろあるんだよ、知らんけど、知らんけど、ほ、うんまに、うんうん、続いて第10問、はい、2年前にアイリスチャンネルから更新した山北王選手権で最後の問題、10年後のサキ様は何をしている？という問題で奇跡の一致を見せた答えは何でしょう。この2人がね、奇跡の一致を見せたんですね、一期一会、これマジで分からん、これ当てるのすごいね、でもじゃああの時当てれてたからまた当てれるってことですもんね、じゃあ同時にお願いします、せーの、みんなと一緒にアイリスしてる、おー、すげー、やったー、すげー、すげー、ニンニクが、ニンニクが来る、ニンニクが、ジロー系が、昨日のジローが、ジローが押し寄せてくる、昨日のジローが、あ、すごい、どうやってるか、あとこれはね、ファンの人がスクショとかで送ってきてたんだよね、あー、はい、なんかちょっともうびっくりしすぎて、あ、なるほどね、一致がね、うん、はい、素晴らしい、でもね、いっぱいさ、フレコとかさ、なんか朗読とかさ、覚えることでさ、脳みそ使ってさ、やってんのにさ、これだけは覚えてたんだよね、褒めてるね、うん、ありがとうございます、正式に言うと、私は私たちと一緒にって書いてた気がする、ちゃんと覚えてる、そうだよね、うん、なのに今回寄せてきたと、確かにすごいですね、すごいじゃん、素晴らしい、逆にすごくなっちゃった、すごい、すごいな、もういいよ、好きじゃん、そのいじりやめ、だってさ、今日もなんか同じようなスウェードの、そう思った、スカートさ、色違いみたいになってるの、ね、すごい、え、お揃い、うん、いいよ、真似されたんですよ、してないです、これ、うん、してないです、うん、いやね、後から初めて見た、これ着てる、ね、今日入り時間の差だから入り、私が最初に来た、うん、後からびっくりした、うん、ということでですね、はい、合計なんですけれども10問中、55点、はい、55点でございました、なぜ伸びしろって感じじゃない、いや違う、私から山を当てる問題結構ちょっと、あ、でも半分がそれでさ、半分って考えたらさ、やっぱスリサーさん全問正解みたいな、今のやっぱりあの、うん、スリサーさんの愛が強めなんですねみたいなカップリングの中、こういう、あ、こっちがの愛が強いんだみたいな、こういうオタクたちのあれが楽しいやつなんでしょうね、そ、うん、んなことないよ、でもジャンゴパイヤーできた、ジャンゴパイヤーラメラメ、悩んでるから、はい、ということで、はい、山セリカップリング選手権でした、イエーイ、ひみゆちゃん期待しています、期待しています、まあね、時間メンバーでもやってもいいでしょう。